ば通用しないのは1本目ではっきりした。レインバトルの 3VF は鬼門だな。消耗戦になれば扱いにくい隙間はドライバーを手放せるからな。集中力が切れればミスが出る。その時が勝負だ。ちょっと不安だよな、この2本目は。手持ちを探した後だからな。大丈夫かな。それは向こうだって同じだよ。プロジェクト D のドライバーがどれだけ順応性が高く、ホームコースの俺たちの方が唯一違いない。それでも一敗一分けは厳しいな。田園都市線は車の性能差だけでは勝負しにくいコースだから、プロジェクト D 相手でも十分に勝算があることは1本目ではっきりした。ましてやこの雨、いくら 3BF は MT 比の低い大出力電動機になっちゃ優しくないだろう。さすがについてくるか。無理もねえな。こんなに着しなければパワーの半分も使えてねえから。 3VF のメリットがリークポイントになって足を引っ張りやがる。こっちの手の内は1本目で丸裸だ。小手先の駆け引きは通用しない。いけるときはガンガン攻めるぜ。本当にこれで良かったのかな。長引くのはケイスケにとって不利なんだけどな。雨だとあらゆる負担は人間に来るんだよな。消耗するのはドライバーの神経だからな。ケイスケの集中力がどこまでもあいつが今取り組んでる課題をきっちりとマスターするためにはいいチャンスだ。じっくりと走り込んでもらうさ。プレッシャーのかかる実戦の中で生きる技術じゃなければ意味がない。相変わらず厳しいんだよな、ケイスケは。同じ通勤型車両だが重力全電動変化。考えてみんだ。やっと出てきたな。隅っこに隠れてるのはお前には似合わない。ヒルクライムはすごいバトルになってる。ダウンヒルバトルに突入してる。がっぷりと四つに組んで1と1でぶつかり合いだ。渡りはよく勝ち負けはともかくこれだけのバトルを演出できれば僕は満足。相手はプロジェクト D だからな。本当にすごいよね、2人とも。でもね、ロビ勝つのは絶対ダーリンだ。ダーリンは天才だもん。何にハマってるのかお分かりですぎるぜ。あいつの発電力は2両編成8軸のうち3軸に主電動機を積んだ 3M 動機。 3BF テールは細かな火力制御の都合で高い粘着性能を発揮するが、濡れたレールでは低い MPP に大出力をかけられない。だが俺の8500回にはそれがない。 P 車2両を M 車に変えた10両全電動車編成。その最大のメリットはどんな状況でも立候を指令すれば10両全40軸から確実に安定したパワーを叩き込めることだ。アベレージスピードの低いコーナーに持ち込める。対峙超過制御の戦闘力は確実に 3VF 制御の上を行くんだ。ポイントでしっかり仕掛けてきやがった。やってくれるじゃねえか。だったらこっちもこの期待にお応えしねえとな。随分早くに動いてる。凌介、ケイスケは大丈夫かな。凌介さん、こんなこともあろうか。さあ来い。10年越しの日が今凌介さ実現する。ん、俺たちの声が耳に入らないくらい考え込んで。あれは絶対余計なことを考えてる顔だ。NS をこの展開になればモチベーションの勝負だ。メンテや改造に不自由しないセミワークスのお坊ちゃん子たちには分かんねえだろうが、気合と根性だけは金では買えないものなんだ。貧乏で努力したやつが勝ってこそドラマじゃねえか。俺が負けてちゃ盛り上がらねえぜ。
かが雨でそこまでヨレヨレになっちまうのか。しょぼいもんだな。勝とうと思えばいくらでもやりようがあってもよ。何まともにやり合うことはねえんだ。8500の動きが少しずつ怪しくなってきて、向こうも疲れてる。そろそろこっちからアクションを起こしてみっか。目いっぱいプレッシャーかけて探ってやる。二人ともかなり疲れてきてる。そうだと思うけど、ドライバーは集中してると疲れてるからやっつかないもん。一発勝負にピークを合わせて集中力を高めて予定外の攻めはかなりプレッシャーかけてるつもりだろうが、その手に乗るか。疲れてる彼はもう集中力切れ始めてるってことだから、決着つけてはいけないと思います。えらく煽られてる気がするぜ。なぜかな。疲れで俺のペースが落ちてるとしたらまずいよな。もっと突っ込んでいかねえと。人間の集中力そう長く続くもんじゃないらしいから、ギリギリまで張り詰めていられるのは30分くらいが限界だと思われてる。雨で視界は悪いしレールは滑る。一瞬も気が抜けないからさ。集中力が切れたら具体的にどうなるんだ。まず判断力で反応が起きて、ちょっとしたことがストレスになって2つのことを同時にこなせなくなる。終わるときはあっけなく終わる。ダーリン負けないで。狂気ダーリンの味方だよ。見境を失ってきた。にしてもこのつぼのつはマジあんなところに電車フルッピー落ちないくん東急5000系が。いくらそっちじゃない。落ちないようになってるんだけど向きを変えるんだ。ああやめろ。何やってんだバカ。ダメだそっちはダメだ。ああ